どうも、アリスキテラです。今回もセブンナイス2やっていきたいと思います。で、今メインストーリーのノーマルの発祥、パスマに挑んでます。で、ちょっと私これ、こいつ雑魚キャラ、イージーやってたんですけど、雑魚キャラだと思って、普通に倒してクリアしちゃったので、ちょっとリトライでやってます。で、どういう編成で行ったかっていうことだけお伝えしようと思って、戦力差は2万1000ぐらいこちらの方が低いです。で、編成が盾をなくして、アイリーン、レイチェルとカリンとユキで行ってます。で、レイチェルがすごく強い気がするので、レイチェル編成するとだいぶ楽に倒せると思います。で、ルビーを入れてたんですけど、ちょっとやっぱ火力が足りなくて削りきれないっていうことで、ルビーを外してアイリーンにしてます。で、たまになんか後衛を狙ってくるスキル打ってきて、カリンが落とされたりっていうのもあるんですけど、なんか何度かリトライしてれば多分うまくいくことはあると思うので、なんかとりあえず、このなんかボスじゃない感が、やばい。このゾウの一撃だけは避けます。あとはな、戦力差2万1000ぐらい離れてるんですけど、そんなに難しい敵ではないと思います。レイチェルが多分でも鍵、レイチェルが強いと思うので、レイチェルはログインボーナスでももらえる、ログインボーナスじゃないな、戦闘力か。でもらえるので、編成してやるといいと思います。アイリーンのところは多分誰でもいいと思うんですけど、まあ、盾役だと火力足りないので、凶暴化するまでに、まあ、戦力差が2万離れてる、2万ぐらい離れてる人の場合なんですけど、まあ、比較的なんか難しくないボスかなとは思います。とりあえずゾウの一撃が来たら逃げるみたいな。まずいな、ちょっと。ああ、大丈夫。まあ、出血を食らわしてくるんですけど、なんかそこまで痛くないですね。2万ぐらい戦闘力離れてても、そこまで痛くはないので、まあ、そんなに難しくはないかなと思います。てか、もう雑魚だと思ってたんで、このキャラが、敵が。まあ、レイチェルが本当、まだレベル32なんですけど、だいぶ強いような気がします。まあ、ボス戦には結構レイチェル使えるんじゃないかなと思います。あと 3% ですね。というわけで、イベントはスキップします。もうお別れなんですね。あ、ログインボーナスがちょうど2時に切り替わったので、というかで編成だけ、お伝えしておきたいと思います。前衛はアイリーン、まあアイリーンの代わり別に何でもいいと思うんですけど、でレイチェルアタッカーでレイチェル、ユキで後衛にカリンで陣形の方なんですけど、
フレンドさんからこの陣形いいよって教えてもらったので、クリティカル陣形を使ってで やりました。まあそんなに多分ここ難しい、レイチェルが多分強いのかあんまり難しくないので、まあ似たような編成でやってもらえればいいんじゃないかと思います。今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。おまけのガチャコーナー引いていきます。単発だけです。ペットこう急じゃねえ、伝説ペットこいやー、伝説ペットこいやーこいやーこいやー、青い出る。じゃあおまけのキャラ召喚セイン、単発でおいでー、赤くなれー、青いー、ヘンリー。バイバイ。